どうして俺の前に立った？敵として大した相手に容赦はせん。悪いが、お前はここまでだ。分かった。何かしら。ええ、私ね。分かったわ。なーに。ええ、なんでしょう。はい、フィーコと戦わなきゃいけないなんて。私も頑張るよ。一気に攻めるぞ。敵に遅れを取るな。ミッション開始。ここは任せてよ。私強くなれたみたいです。ミッション開始。秘密を読んだの。行きましょう。制圧したわ。ウグレナ、こういう手を使うだ。行くぞ。私を倒さずして、この先には行けませんよ。気持ちを読んだら。邪魔するなら容赦しない。ミッション開始。攻撃もやんだわね。
増援だわ。私には荷が重いよ。ミッション開始。制圧したの。やったわね。見た目で判断すると痛い目に遭うわ。何としても止めてみせます。相手が誰であろうと、俺たちは必ず勝つ。行くぞ。ミッション開始。強い。このくらいじゃ満足しないわ。さあ、共に戦いましょう。もちろん。行くわよ。私たちに怒り、その胸に刻みなさい。ミッション開始。強い。私の方が強かったわね。
みんなの役に立てそうです。強い。まるで歯が立たないわ。強い。さあ、ここに戦いたい人はいないの？なら容赦しない。まるで歯が立たないわ。なかなか歯応えあったよね。ミッション成功ね。制圧したわ。私にかかればこのくらい。敵の増援だわ。ケミケル、やっつけてやるわ。よかった。
強くなってみせる。さすがね。私が本気を出せばこのくらい当然よ。また成長したみたいね。この絆大事にしていきましょう。今までよりもあなたに近づけた気がするわ。そこにいるのはアクア王女。こんな真夜中にどうしたんだ。顔色があまり良くないようだけど何かあったのかい。少し昔のことを思い出していただけよ。すぐに天幕に戻るから心配しないで。アクア王女ね、僕もしばらくここにいていいかい。ちょうど僕も眠れなかったんだ。よかったら君の話を聞かせてほしいな。いいわ、マルスミなら。あまり面白い話ではないと思うけれど、少し昔のことを考えていたの。私の生まれた国、アンヤ王国のことを。あの国はいつもこんな闇夜に閉ざされているから、夜が来るたびに思い出すわ。アンヤ王国か。君はアンヤ王国で生まれて白夜王国で育ったんだよね。ええ、私とお母様は父の臣下や他の側室たちからよくいじめられていたわ。アンヤ王国での記憶は辛いことが多すぎて、思い出すたびに憂鬱な気持ちになるの。こんな暗い話はやっぱりやめましょう。ごめんアクア王女、心配で声をかけたのにかえって暗い気持ちにさせてしまったね。じゃあ今度は僕の故郷アリティアの話を聞いてくれるかい。アリティアはアカネイア大陸の西にある島国で、水と緑に恵まれた豊かな国なんだけれど、ちょうどこんな夜だった。アリティアは敵の手に落ち、姉上も。元の世界で僕は故郷を取り戻すために戦っていたんだ。そうだったのね。だから僕も君と同じなんだ。私と同じ。夜が来るたびつい思い出してしまうんだ。アリティアを追われたあの日のことを。今日ここに君がいてくれてよかった。一人だと気持ちも沈んでしまうから。辛くてもくじけずに頑張ってきたマルスを私は尊敬するわ。ありがとう。でもきっと僕は一人では戦い続けていられなかったよ。仲間との出会い、楽しい思い出、それがあったからこそ前を向いていられる。辛い気持ちを力に変えて前に踏み出すことができるんだ。アクア王女はどうかな。本当に辛い思い出しかないのかい。そうね、辛い思い出は多かったけれど、楽しい思い出がなかったわけじゃないわ。お母様から歌を教わったこと、カムイと出会えたこと、それからこの世界であなたと友達になって過ごした日々。考えてみたら私もあなたと同じね。その思い出があったからこそ頑張れた。これからもそんな思い出を作っていけたら、それはとても素敵なことだと思うわ。うん、僕もちょうど同じことを考えていたんだ。もし元の世界で辛い戦いが待っていても、この思い出を胸に頑張れるだろうから。私もそう思う。改めてこれからも一緒に思い出を作っていきましょう、マルス。もちろんだよ。辛い時にも元気が出るようなそんな思い出を作ろう。ええ、今日こうしてマルスと話したこともきっ
いい思い出になるわね。やるな。クロム、ここでの役目は終えたよ。無理をせず撤収してほしい。わかった。この場は俺の負けだ。引かせてもらう。いいえ、どかない。アクア様は無関係のカムイ様のために命を捨てるって言うんですか？カムイはかけがえのない存在なの。私の命に変えられるなら喜んであげるわ。やったわね。
仕置きよ。こうならダメよ。やったわね。やったわね。残念。お仕置きよ。許してあげないわ。楽しみたかったわ。ごめんなさいね。痛かったかしら。さすがね。もう私が一番なんてやりすぎちゃったかしら。そうですか。わかりました。ならば俺は手を引くとしましょう。私やカムイを見逃すというの？ええ、アクア様、一つ聞いても？そこまでして何を望んでいるんです？私の望みはカムイが幸せになることよ。カムイが笑えば私も笑えるわ。